ただこの一番自分が最後終的にやりたいゴールっていうのは、さっき説明した通りこのもののアップデートをできるようにしたいと。机バージョン 0.1.1 だったのを机バージョン 0.1.2 にする、ソフトウェアをアップデートするみたいな感覚でものをアップデートできるようにしたいっていうのが最終的なゴールなんで、そうなるとやっぱりこれを自動でやってくれる機械を作らなきゃいけないなっていうふうに思いました。なんでかっていうと、非常にシンプルなんですけども、これを編むのめちゃくちゃ大変だからです。これ僕昔編んだやつですけど、本当に1週間ぐらいずっと編み続けてやっとできたんで、これほどきたいかって絶対ほどきたくないですね。誰かにこれほどかれたらもうめちゃくちゃ怒ると思うんですけど、そういうものになってると。なので自分が本当にやりたいのは、ソフトウェアみたいにこのものの形状っていうその情報の方に価値がある状態にしたいのに、この出来上がったこのものそのものに価値が生まれちゃってるんですよね、この場合は。なんでかっていうと、そこにすごい時間をかけて編んだっていう、時間コストがかかってるからです。なのでそこを自動で自分は全然手使わずにできたっていうふうにしないと、これをまたほどいて編み直して、別にちょっと使わなくなったから別のに編み直そうみたいな感覚にあんまりならないわけですね。でこれは例えばiPhone のアプリをアンインストールしてインストールするときに、なんか手作業でめちゃくちゃやんなきゃいけなかったら、もう一回インストールするときにそのアプリにめちゃくちゃ愛着が生まれてしまって、もう他のアプリを入れたくなくなる、アンインストールして別のアプリをインストールするみたいなことしたくなくなると思うんですけども、そういう状態になっちゃってると言ってしまえば。なんでやっぱこれを自動で編めるようにしないといけないなということで、こういうソリッド編み機、ソリッド編みをしてくれる機械を作っています。ちょっと長いんで、一部ですけども、こういう動画があります。YouTube に載ってるんで、よかったら見てみていただければなと思ってます。こんな感じで、この針みたいなのが動いたり、いろんなところが動いたりして、このソリッド編みっていうのを編んでいく機械ですの、本当に最初のファーストプロトタイプっていうのがこれですね。で今度はですね、この編み機、ソリッド編み機っていうのが、大体どんな構成になってるのかっていうのを説明したいと思います。でまず今この写ってるのが普通の編み機です。普通に布地を編む編み機です。でこの編み機っていうのはですね、ベラ針っていう針が横にダーってたくさん並んでます。でまずこのベラ針って何かっていうのをちょっとお見せします。で普通はですね、この編み物っていうのはこういうふうに棒を2本使って、それでさっきのひだの中にさらにひだを通して編み目を作るっていうことをやっていきます。編み物っていうのは基本的に主に2つ、かぎ針編みっていうのと棒針編みっていうのがあるんですけども、機械がされてるのは棒針編みの方で、この棒を2本使う編み方の方ですね。でこういうふうに2本の棒を使ってさっきの編み物っていうのの構造を作っていく。手で編み物をするときはこうだと。これですね、この状態を作っていきます。で今度そのベラ針を使った場合っていうのは、このひだの輪っかの部分にこのベラ針っていうのを通します。でこのベラ針にこの糸の新しい部分を引っ掛けて、でそれでベラ針を後ろの方に引っ張ると、このベラ針のベラが閉じて、でこういうふうに新しいひだの部分ができると。でこれを何遍もやっていくとこうやってどんどん編み物が出来上がっていく。でこれ今その1個の段のこの目の1つの目の部分だけをずっとやってますけど、このベラ針がこうやっていっぱい横に並んでれば、その一段一段こうやって編んでいくことができるっていうのがこの編み物の自動化、普通の編み物の自動化です。これが編み機の構造になってます。なんでちょっとこのデフォルメして描くと、こういう絵みたいな、この図みたいになってます。なんでこの一段一段こうやって編んでいって、編んだら一段落ちる。
編んだら1段落ちる、編んだら1段落ちるっていうふうに、普通の編み機はなってます。なんですけど、さっき説明した通りですね、ソリッド編みっていうのはその1回編んだ編み目にまた反対側から糸を通さなきゃいけないんです。なんでまずこの編み目を下の方に落ちてる編み目をガッと上に持ち上げます。でさらに反対側、ちょっと編み目の向きがですね、この赤と白の部分と黄色の部分では逆方向になってるんで、このベラバリっていうのを反対側にも用意してあげます。でさらにですね、その所定のその決まった編み目、この編み目にそのベラバリを通したいっていうのがあるので、それを一個一個キープしておいて、その一個一個持ち上げてくれるみたいな、そういう機構が必要になってきます。これが編み機のソリッド編み機の概略です。で実際にどうやったかっていうのはこれですね。かなり複雑なんですけど、こういう左側のこの羽みたいな形状のことを自分でホルダーって呼んでるんですけど、このホルダーに編み地をホールドさせます。でこの右に今ある、ベラバリで編んでいくと。で後で出てくるんですけど、反対側にも同じのがワンセット別にあって、であとこのホルダーも逆方向にももう一個あると。これがソリッド編み機の構造になってます。なのでこのホルダーが保持している編み目にベラバリを通して編み目を作ると。でその編み目もこのホルダーにまた渡してあげると。で保持しておいてもらうと。でその編み目にまたさらに糸を通してまた編み目を作る。でそれをまたホルダーに移し替えるみたいなことを繰り返していって、一層分このホルダーが持ってるっていう状態にします。でそれが一層終わると、反対側のベラバリがそのさっき持ってた編み目をこう拾って、こっちの第2層の編み地を編んでいくってことをします。まずちょっと第1段の編み目は普通にそのまま右側のホルダーに移し替えて、でこの編み目をまた編みます。普通にその編み目にまた糸を通して編みます。でその編み目を、ホルダーの2段目に移し替えます。でこの後に、左側のホルダーの、編み目を今左のベラバリが外します。でその外して、このベラバリの上に編み目が乗ってる状態で、こっちのホルダーのさっき移し替えた編み目の中に糸をさらに通して編みます。なんでこの時にベラバリにこの左のホルダーに保持されてた、さっきまで保持されてた第1層の編み目も乗っかってるし、その状態でこっちの右側のさっき編んだばっかりの編み目、第2層の編み目も通してるんで、これでさっきの図で説明したソリッド編み、今の層と1個前の層の編み目を同時に編むということを行っています。でこれを繰り返していくと、さっきのこの動画一緒ですけど、ちょっと今映ってますけど、この下の方にだんだん直方体みたいなのができていくというふうになってます。で、ちょっとソリッド編み機の現状をこの後説明したいと思います。で、このソリッド編み機ではですね、この糸のこの新しい部分をこのホルダーのところにこう通すっていう作業が必要になるんです。なんですけど、この通す、この糸のこのまっすぐになっているところをホルダーの中に通すっていうのが必要なんですけども、これさっきの動画YouTube とかで見ていただくと分かるんですけど、今手でやってます。でこれはやっぱり自動化しないとねっていうことで、今こういう機構を作って自動でやってくれるようにしているところです。これでちょっと左の方に持っていって、でさっきの編むためのベラバリと別のベラバリをですね用意してあげて、それでグッと引いてホルダーのこの奥の方まで糸を持ってきてあげるってことをしています。はい、でこれで引っ張るとこのホルダーの
奥の方まで糸を持ってくることができると。今これをまさに作って、大体できたので、この後本当にうまくいくかっていうのを試すみたいな状態です。でこのメカの機構でどこまでの形状を作ることができるかっていうと、拡充形状までは作ることができます。これなんでかっていうと、この一層が何段で構成されてるかっていうのはこの機械で変えることができるんですね。層ごとに何段で作られてるかっていうのを変えることができる。なんでこの図で言うと、赤の段が一番多い数、1、2、3、4、5、6、7、8、この図で言うと9段ある。例えばですけど9段ある。でその1段上、オレンジのところに行くと8段。そうですね。で、1個上の黄緑だと7段みたいに減らしていくと、だんだんこういう風になっていって、三角柱になる。それと同じようにこう増やしたり減らしたりすれば、いろんな形状の拡張形状、押し出し形状ですね。この1個の形をこうガンと押し出したような形になると。なんですけど、この1段が何目で構成されているか、この図でいうと X 軸の方の、を変えるっていうのはできないんですね。これは常に、この図でいうと、この5つのベラバリで5つの、目数、1段5目になってしまう。なので、そこを変えるようにできないと、もっと複雑な、例えば三角錐とかは作れないんです。なので、ちょっと図にしてまとめると、こういう状態ですね。まず今は、直方体しか出せません。ファーストプロトタイプの今の状態だと直方体しか出せません。で、これでソフトウェアだけ、改善すると拡張形状を編めるようになります。今はもうずっと決まった動きしかできないようなソフトになっていて、もう常にこの一層の段数も常に固定なので、そのまま直方体になってしまう。でこの段数を変えるのはソフトを変えればできるので、そうすると今度は拡張形状を編むことができるようになる。でそこからさらに拡水形状を作るためにはもっと別の機能が必要。メカも変えなきゃいけないです。でさらに一番難しいのがこう二股形状をやろうとすると、正確に言うとこの図でいう Y 軸方向か Z 軸方向、もしくは Y 軸方向および Z 軸方向に二股に分かれている形状っていうのはさらに難しくなります。さらに別のメカが必要になってきます。でまずこの拡水形状を編むために、この左から3番目に行くためにメカでは何をしなきゃいけないかっていうのを説明します。それですね、この、英語だとインクリーシング&ディクリーシング、増やし目減らし目っていうのをできるようにしなきゃいけないです。まず増やし目減らし目っていうのはこういうふうに1段のこの図にあるように1段の目数を減らしたり増やしたりする方法です。でこれまたちょっと著作権で動画自体は載せられないんですけども、ここに YouTube のリンク下の方に書いてありますけども、これの1分4秒から1分16秒ぐらいを見ると、これをじゃあどうやって本当に機械でやらせるんだっていうのが見られます。特にその減らし目が難しくて、その減らし目の機構をこの動画で見ることができます。でこういう減らし目増やし目機構っていうのをソリッド編み機に持ってくると、例えば三角錐みたいなものも編めるようになっていきます。で今度一番さっき右にあった二股形状なんですけども、それをじゃあどうやって編むかっていうと、これは衣類を編むための編み機なんですけど、こういうふうに複数本のヘッド、複数のヘッドで複数本の糸を扱えるようにすると。こういうふうに複数のヘッドで複数本の糸を扱えるようにすると編めるようになります。二股になるともうこう2本とかその1本であることを諦めないといけないんですね。でこれでなんかこういうなんか猫耳みたいなのがもし入ったとすると、下からどんどん編んでいって、これ一筆書きなんでこっちか、こっちかどっちかにしかいけないんですね。なんでもうここで1本であることを諦めて2本目を用意してあげて編んでいくということをやらなきゃいけなくなります。でここまでがソリッド編み機の説明でした。でちょっとですね、他のその他の
プロジェクトの内容も説明させていただこうと思いまして、これは手で編んだんですけども、ちょっとソリッド編み機の何か応用例を作りたいなと思って、浜松のデザイン事務所 UO というところと一緒にですね、こういうヒールサンダルみたいなものを編みました。こんなんです。ちょっとこの機械を作るのがもちろん重要なんですけど、それと同時にですね、このソリッド編み機の応用例っていうのは何があるんだっていうのを考えていかなきゃなとか、このソリッド編み機っていうものをアピールするためにちょっとこういう最終的なプロダクトのイメージを作んなきゃなということで作ったものです。こういうちょっとビジュアルも作ってもらったりしました。これは最終的にこうお店の中にこのソリッド編み機があって、ユーザーさんは消費者の人はこう材料を選んで自分でデザインしてその場でソリッド編み機で編んで、フィッティングして、でちょっと違うなと思ったらまたアンドゥしてほどいて、でまたちょっとアップデートしてこう作り直したりして、よしって思ったら買って帰るみたいな未来の、靴屋さんみたいなことができるんじゃないかっていうので、こういったものを作りました。自分としてですね、この、応用先っていうのは何があるんだろうなっていうのをすごい考えてどうしようかなと思っていて、で、自分としては主に2つの方向のどっちがなんじゃないかなっていうふうに思ってます。で今はこういうソリッド編み機で使ってるのもこのゴム紐、直径3ミリぐらいのゴム紐なんですけど、なんでかというとこれが一番機械にするときにやりやすいのでこれを使ってるんですけど、すごく太い糸を使って家具みたいなスケールのものを作れるようにする。例えば椅子を 2,3 分で編めるみたいな方向で、そうすると椅子をアップデートしたりとか、なんか引っ越しするときに椅子そのものを持ち運ぶんじゃなくて、例えば浜松から東京に引っ越したってなったときに、その椅子自体は浜松に置いておいて、で次にその部屋に引っ越してきた人がその椅子をほどいて、その引っ越してきた人の家具をもう一回編み直す。なんでこの紐から僕の椅子っていう情報をアンインストールして、その新しく入ってきた人の家具の情報をインストールして使ってもらう。逆に僕は東京に行ってそこに置いてある前の住人の人の、家具をほどいて、で自分の家具をそこに再インストールするみたいなことができるんじゃないかと。そうすると物を運ぶんじゃなくて、物のデータそのもの、データ自体を、運ぶソフトウェアみたいに、そういうことがソフトウェアのクラウドみたいに使うことができるんじゃないかと。もちろん実際には糸を洗浄したりとかしなきゃいけないと思うんですけど、なんかそういうことができるんじゃないかなって思ってます。でもう一個はすごく細かい細い糸を使って解像度を高くするっていう方向です。でこれで本当に今、まさしく問題になっているプラスチックみたいなものの代替物を作るってことができないかなと。主にこの2つの方向かなと考えてますが、別にこの2つにすごいこだわってるわけじゃないので、もし何かアイデアがあったらぜひこちらまでって言って、ここになんか出るようにできるかちょっとわかんないんですけど、なんかこう教えてもらえればなと思っています。はいですね、僕が、ソリッドニットっていう名前で主に活動してまして、 YouTube とか Twitter とかがあります。頻繁には更新してないんですけども、動画が新しくできたりするとここに上げたりしていますので、もしよろしければ、検索してご覧いただければと思っています。あとですね、この The Day When 3D Knitting Machines Will Surpass 3D Printers っていうので、多分 Google で検索してもらうと出てくるかなと思うんですけども、自分が前にもらってた助成金の方々からインタビューしてもらった記事、僕のインタビュー記事があるので、これとか読んで、もしこのソリッド編みにご興味ある方読んでいただくと、もうちょっと詳しい情報も入ってたり、正直今日めちゃめちゃ詳しく説明したので、そんなに変わらないかもしれないですけども、インタビュー記事あるので、もしよろしければご覧いただければと思います。
はい、以上です。今回ですね、このコロナの影響もあり、こういった、オンラインでのビデオっていう風になりましたけれども、いつかハンガリーに実際にこのソリッド編みを持って行ってお見せできたりとかするといいなと夢見ています。ありがとうございました。